ロレイン郡メトロパークによってブラック川保護区に指定されているエリリアにあるブラック川沿いの決岸の崖、オハイオ州ロディを流れるブラック川のイーストフォーク。ブラック川はアメリカ合衆国オハイオ州北部を流れ、エリー湖に流れ込む全長12マイルの川。エリー湖から先はナイアガラ滝とオンタリオ湖を経て流れ、やがて 大西洋に至るセントローレンス川の流域の一部をなしている。ブラック川の流域面積は470平方マイルに及ぶ。地名情報システムによれば、ブラック川はかつてはカネサドゥハリー川とかリビエール・アングリュと呼ばれていたとされている。しかし、これら二つの歴史的名称は実際にはブラック川ではなく近傍の別の川を指した名称であった。 ブラック川は、エリリアで東西二つの支流が合流して本流が形成される。エリリアで合流したブラック川は、おおむね、北へ流れ、シェフィールドを通って、ロレインに至り、エリー湖に注ぐ。河口は、ロレインの港の停泊地の一部となっている。1778年の地図に記載された、レネシュア川。ありがとうございます。